1986が川柳読む。いつもお疲れ様です。ゆうみです。私の読んだ川柳を解説なしでご紹介します。第9回の題は春です。一句につき星印を3回表示します。句のリズムや音数を確かめてみてください。なお、2回繰り返します。途中で飛ばしても構いません。1句目です。群舞する桜一枚違う道。群舞する桜一枚違う道。2句目です。春だから進め進めという理屈。春だから進め進めという理屈。3句目です。山桜、人に心があるように。山桜、人に心があるように。4句目です。ずいぶんとずうずうしいね、春はやて。ずいぶんとずうずうしいね、春はやて。5句目、最後の句です。アイシャドウ、春には負ける気がしない。アイシャドウ、春には負ける気がしない。いかがでしたか？字幕バージョンや解説付きの動画もご覧いただけます。最後までありがとうございました。また動画でお会いしましょう。